神ヶ丘公園にやってきました。早速行ってみたいと思います。まだ桜の季節ということで人がたくさん見えるかな。めっちゃいるのよ。なのであんまり映さないようにしないとだからちょっと大変かもなんですけど行ってみたいと思います。かっつり人がいっぱいいます。モザイクかけときます。ここはやっぱり夜の方が幽霊さんの出没情報多いんですけど、夜だと幽霊さん以外にも、痴漢に気をつけてって看板がドドンってあったりとか、ちょっと人怖の場所でもあるんですよね実は。なんで夜は女性は気をつけてください。夜も普通に来ちゃいますけどね、私はね来ちゃいますけど、めっちゃ晴れてる。はい、寝た。ここも時間が限られているので入れるのはレアです。こういうところとかバードサンクチュアリとかで結構幽霊さんすごい気配を感じるんですよね。すごい葉っぱ、かわいい葉っぱ。人がいるぞ。ここに男性の幽霊さんの気配を感じます。なんかね、えんじ色のジャンパーみたいなの着てる、帽子かぶってる60ぐらいかなの男性幽霊さん。なんだろう、管理してる人かな、管理してた人かかな。ましたバードサンクチュアリー。ここも怪しいんだけど入れないかも。入れるかな。山の上に来てみちゃったりして結構急なんですよ。気をつけて。木の根っこは踏んじゃダメです。木さんは怒りん坊なので踏むと怒ります。誰でもそうか。ちなみにここは私が前に UFO をずっと呼んでいた場所です。なんてことしてくれんだって言われそうですが実は呼んでいました。カモがいる。口ありなのにカエルも展示してたから急いで逃げてきました。ちなみにここのトイレ幽霊さん前見ました。男性と女性若い2人組がいたんですよね。今考えるとあの隙間から顔を出すって結構ありえない感じがするんだよね。ちょうどここから顔が出てたんだけど、ここ誰でもトイレだったんだよね今見たら。でもやっぱ顔を出すのは無理な気がする。